今回ご紹介するのは、フェラーリ SF90 ストラダーレです。鮮烈なロッソコルサの外装色が、一目でその力強さと躍動感を感じさせます。気品あふれるクレマの内装が、車内に上質な雰囲気を演出し、走るたびに特別な気分をもたらします。目を引くカーボンファイバーレーシングシートは、スポーティーかつ洗練されたデザインで、運転席に座る瞬間から気分を高めてくれます。また、LED 付きカーボンファイバードライバーゾーンによって、操作性とデザイン性のどちらも両立した空間が広がっています。外装には、フィオラノパッケージが採用され、より軽快に、よりスリリングな走りを味わえます。パフォーマンスと美しさが見事に調和したこの1台、ただ見ているだけでも、胸が高鳴る存在です。